ジョーンズからパス、バウンスパス通って、ああいいパスですね。最後はターズンスキー、アクセンバースもよく見てました。はい、アタックから、フィニッシュになってますので、はい、ああいうところを続けていきたいですね。辻エヴァンスの通年ゲーム、中尾、はい、ここはうまく京都の守備、マシューライト、ディアローもいるが、ライトパス、ディアロー、いや本当にディフェンスで貢献すると思いますね。あ、これボルマンが3対2、さあ誰を使ってくるか、プレゼントパスはコーバーに送っていきまして対応しましたね。はい、開始1分両チーム得点はありません。ダックからキットが開いた、ウイングからシュート落ちます、リバウンド、中山が飛び込んだ、そしてザックが入っている、中山のオフェンスリバウンド効きました。リードチェンジが繰り返されます、はい、なので今こう配信を、ね、見ている方たちも富樫から入ろう、ブーディー素晴らしいパス、素晴らしいダンク、右から左へ信州がまずボールを持ったポゼッションです。ホーキンソントップの位置から中にマクヘンリーかわして、エンドワンですね、エンドワンです、バスケットカウント、拍手をして、まずテーブスが3を打っていきました。はい、積極的に崩してますね、はいはい、マーキン中に入れてブーバーがまずは今日最初の得点を奪いました。リバウンド石井が抑える、さあスピードに乗るか、一旦抑えます、ベントラメ、ベントラメからブラック、見せますね、ビハインド、ここからベンドラメ背中を通した、マカドゥのダンクです。この守備からの攻撃はアクトの形だったんですが決まらず、河村から今度はオリバー・ジャクソン、横浜がいい形でファストブレイクのポイントを決めましたね、はい、スイッチのディフェンスを横浜がやっていたんですよね、そこであまり大きなズレを作ることができなかった秋田が、さあここはベンドラムのパスからケビン・ジョーンズ決めていきました。これは先ほどベンドラムからケビン・ジョーンズ、この辺りは気持ちを見せたプレーになりました。はい、今日の最初の得点ということになりました。アウトレット、エサトンがいた、早い展開、あっという間にネットが揺れました。中山に川村の守備、ジャクソン手を伸ばした、スティール、松崎走っています、川村中へジャクソン、素晴らしいパスですね、これぞ川村のアシスト。